夜明けの遠くさ、最高到達点にまで一気に駆け抜けてゆくから、yeah、麻痺して笑ってるんだろう。あの日も痛みも過去だから、多分世界を敵にしながら崩れそうな足で踏みとどまる、yeah、あと少しだけ動いてくれ。再復活で目覚めの時が来た今。再復活で目覚めの時が来た今。起き上がれずにこぼれた涙、